あ来てる来てるみたいなのはあったんですけど、はい、そういうのもやめた方がいい。もちろんです。あのこんにちは、 JPIX の高林です。今回の JPIX のウェビナーはまたあのレイヤー1についてデラウェアプロジェクトの坂本さんとお話をさせていただきたいと思ってます。で今回のテーマは、WDM についてということで、はい、まあ、WDM って何なんですかね。すごい言いましたね。はい、あの一言で言ったら、光を、まあ、光いろんな波長があるんですけども、はい、まあ、それをこう束ねてあげている装置ということになりますと、本当に例えば一進もしくは二進の WDM 装置を、まず WDM 自体には、基本的には CWDM と DWDM のこの2種類がありますと、はい、まあ、基本的には8チャンネル分束ねられるものが CWDM、まあ、厳密に言えば、1300体と1550体を使っているのが CWDM、で DWDM はそれ以上のものを束ねられるといったような感じで、1500の波長帯、ITUT のグリッドと呼ばれるのがあるんですけども、それで乗っ取ったものが、まあ、DWDM となりますと、まあ、比較的 CWDM は、まあ、小そうだなメトロ距離から、まあ、もうちょっと遠いところまでサポートできて、はい、DWDM はそれこそ本当に県間をまたぐような感じの通信の時によく使われているというものになりますね、はい、うん、はい、そうですね。 WDM って多分そもそもウェーブレンスディビジョン モルティプレクサー、うん、でウェーブっていうのがどうも文系とかの人って、うん、まあ僕もそうなのかもしれないですけどちゃんと把握できなくて、波長って何って言って、うん、超850ナノとか1300とか1500とかって言うけど、うん、まあ若い人って言ったらあれかな、新しく入ってきた人にどういう風に教えようかなと思ってて、うん、その色ですってまず言うんですよね、はい、光のレインボーってあるよねって言って、うん、で水色と水色は喋れるけど、うん、水色と赤色は喋れないよ、うん、みたいな、それがウェーブレンスで ITU のグリッドが決まってて、幅とかも決まってて、それとそれが合致させるお約束ごとで、まあ、線が一つつながるんですよみたいな話をする、それでもポカーンでしてるんですよ、うん、だからどうやったらうまくその WDM 波長多重っていうのをどう伝えたらいいんだろうなっていうのがあって、 TDM って簡単じゃないですか、比較的時間でこうやって分割してやってる、はい、タイムディビジョンモルティプレックスですね、そっちは、はい、は簡単なんですけど、波長をこういう風になってるんだよってどう伝えたらいいんだろうって。そうですね、まあ今の話だとやっぱりその色で分けるっていうのは本当に、まあ、比較的簡単なのかなと個人的には思ってはいますと、うん、やっぱりその虹の、日本人の感覚だと虹は一応7色ということとなっています、うん、まあ、これがあの海外に行ったら5色になったり8色になったりとかって、ね、6色になったりとか結構いろいろバラバラになるんですけども、うん、まあ、一応日本人では一応 7色ということになってますと、うん、でそれぞれ、色の違いっていうのは、波長の違いっていうのがあるんですね、うん、であの波長の違いによって、青っぽく見えたりとか赤っぽく見えたりとかっていうような感じ でその途中途中でも、まあ、色がいろいろと変わってたりすると思うんですけども、そういった波長が違うことによって、なんだろう、見えてる色っていうのが変わりますと、うんうん、で実際にはあの虹の色っていうのは、まあ、人の目で見える波長帯なので、うん、ようやくあの色で見えてるんですけども、うん、まあ、実際にその通信で使われている色っていうのは、人間の目では見ることは残念ながらできないものになりますね、うん、要はその人間の目で、見てるっていうことが全く認識ができない波長帯なので、うん、それこそ本当に光って来てるのとかっていうのも、はい、いうような状態でですね、よく初めて光通信をやって初めての方で、ある問題の一つとしては、うん、コネクタをこう直でこう見ちゃうっていうのがあるんですね。あのこれもまた結構難しくて、はい、あの光が見えてないので、うん、人間としては見えてるつもりがないという認識になってしまうので、うん、ずっと見続けてしまうと、うん、その結果場合によっては失明してしまうというリスクもあるので、あ、まあ、光はコネクタはまず直接は見ないっていうのが大原則になります。そうですね、はい、
そういうのもやっぱ、うん、教えてもらわないとブワーって見てベーって照射されてることに気づかないみたいな。そうですね。だから昔の800、まあ、昔っていうかギガとかだと、うん、可視光じゃないけど赤いっぽい光があるからこう斜めから見て、はい、わー来てる来てるみたいなのはあったんですけど、そういうのもやめた方がいい、はい、もちろんです。857体っていうのは、全部の波長体が人の目で見えてるわけではなくて、うん、600体の一部、要は人間の目で赤い色だと認識できるところまででようやく赤く見えるだけであって、うん、その600体の成分から外れた先、残り850体までの間は、人間の目では見えてない部分になるので、うん、見えてたとしても気持ちは分かります。確かに赤くちょっと見えてはいるので見ちゃいそうになるんですけども、ね、見るっていうのは極力避けた方がいいと、うんうん、まあ、危ないことをしちゃダメですっていう。そうです、はい。まあWDM っていうと結局そのまあ我々ダークファイバーを借りれるようになって、うん、まあ実際にキャリアさんから回線を借りるんではなくて、うん、ダークファイバーを通じてそういう WDM の、機械を使って、うん、まあ、CWDM から始まって今 DWDM もあったり、そのローダムはもうちょっと高すぎて諦めましたけど、うん、ポイント2ポイントの、はい、DCI と言われているものですかね、うん、はい、データセンターインターコネクトみたいな、伝送装置使ってますと、うん、最近の伝送装置だと簡単になってますよね。そうですね、やっぱり以前の WDM 装置だとそれこそ本当に結構厳密に設計もして光のその線路なんでロスのデータだったりとか距離だったりとかそういったのも全部複合的にちゃんと計算して、でなおかつまあそれに合ったちゃんとプロビジョニングもしてあげたりとか、あと調整もしてあげてする必要があった前は調整員という方が別にいたから、メーカーさんから調整員の方が来て調整されてたっていうのがあったんですけども、今はもうほとんどもう繋げたらなんかもう勝手に繋がるよっていうのもありますよね。だから結構それだけ本当に簡単になってきたっていうのはありますよね。まあOTDR とかでこうやってコロコロコロって回して見てる人かっこいいなとか思いながら自分もそういうことがやるようになったんだと思いながらなんか入れたりするんですけど、実際にそのまあなんて言ったらいいんですかね、運用してる中で、うん、問題が発生しました、うん、ダークとかって結構辛いじゃないですか、うん、そうですね、はい。でまあキャリアさんから、うん、まあ借りるっていうか、うん、まあその買うと全部面倒見てくれるからすごい楽になってきたんですけど、うん、最近ってやっぱキャリアさんじゃなくてもそういう回線提供してくれる人が結構多いっていう認識があって、はい、どうなんですかね、キャリアさん。そうですね、まあ、私自身がもう通信会社の人間ではなくなってしまったので言えるただ、ね、やっぱり、まあ、確かにその通信会社にとってはダークファイバーで容量回線、まあ、容量回線っていうのは例えばそのお客様に対して10ギガビットのイーサーの回線とか、まあ、そういったの感じで容量回線としてお引き渡しするっていうのが、まあ、容量回線なんですけども、それに比べるとやっぱり全然うまみはないですよ。もう本当に進数なので、仮にお客様がその WDM を使ってなおかつその WDM も波長多重できる技術っていうのがどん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 上がってきて、まあ、16波32波はともかく、それこそ本当になんか100波以上束ねられるものがもう全然あったりとかする、100波とかもそれこそ本当に1000に近い単位で束ねられるっていう装置もあるので、そういった中だと一心のダークファイバー、例えば仮にまあ例えばじゃあ10万円だったとしましょう、10万円だったやつをお客様にお渡しして、それが例えばじゃあ容量回線であれば、その後本当にお客様が必要な回線ごとなんで、それが本当に例えばなんか20万30万とか100万とかっていう風な感じ でそれが回線数分増えていくので、うん、やっぱりうまみとしては少ないと。でもそれの、まあ、だからキャリアさんにとってはうまみは少ないんだけど、その逆はもちろんお客様にとっては、もちろんメリットがある方法で、その分やっぱりコストを下げるっていうことはできますよと。ただ、WDM ここで注意が必要なのは、そのもちろん、ポイント2ポイントでつなぐ、もしくはそのリングでつなぐ、まあ、いろんな方式がある中で、やっぱり場合によっては中継局っていうところが必要になってくると、うん、でそういった中で中継局の手配をしたりとか、うん、あとは保守ですね、はい、何かあった時に保守の要員が
必要ですよと、もともとあるようなところの事業者さんであれば問題ないんですけども、新たに作るよってなった場合は、実は結構トータル的に見ていくとあまり実は安くならないかなっていうのはやっぱりあります。ハードル高いですよね。そうですね、中継局が入ると一気にハードルが、そうですね、でなおかつ、そういったような WDA、まあ、光連想技術ですね、それに対するノウハウっていうのもやっぱり必要になってきますと、単純に本当になんかルーターとスイッチをつなげてみたいな感じの構成から、例えば中で WDM で、どういったような感じで、またちょっとその設計思想っていうのが異なってくるので、そういったところに対してじゃあどこまでその事業者さんができるのか、まあ、そういったものによって結構 WDM を入れるか入れないかっていうのはやっぱり、あの選択する必要は、そうですね、あの安易にあのコストが安くなるから WDM をあの導入しましょうとか、自分たちで運用した方がいいですよっていうのは、まあ私自身結構そういったようなコンサルティングをしている中で、やっぱりもともといろいろとお話しさせていただく中で、まあやっぱりあの本当になんか初めて導入したいですよっていうお客様もいる中で、あのあんま結構コストがキャリアさんから頼むととかって言って、いやあの実は結構こういうような感じで具体的にこれはこれぐらいですよ、24時間例えば保証サポート入れるとこれぐらいですよっていう風に金額を積み上げていくと、なんかあれそんなになんか安くない、逆に高くなっちゃうよねと。そうですね、だからキャリアさんはもうそういったのは全部もうお任せでいいので、逆にもうお客様にとってはもう連絡して使えないんだけど困ってんだっていう風に連絡すれば、あとはもうあとは分かりました今すぐ手配しますっていうのを全部やってくれるので、まあ、そこの安心の、まあ、安心保守費みたいな感じのやつはキャリアに払うか払わないかっていうのはありますね。結局自分たちでその WDM を運用するにあたって、キャリアダイバーシティとルートダイバーシティとエクイプメントダイバーシティ、うん、要は全部レジリエンシーを取った上でやっぱ運用していかないと、ガスの検査の芯を刺されてだから、はい、段になった時があって、なんかそういうのにもあのまさに、それがフールプルーフって言ったらいいのかどうかわからないけど、フェールセーフに、はい、作っていかないとやっぱり怖いですよね。実際に切れたら長いんで直すのが、そうですね、結構ですね、やっぱりその屋外系の設備っていうのはそう簡単にすぐエイヤで直せられなくてですね、本当にその例えば道路で、まあ、大体本当に年度末ぐらいになって出てくるとか、道路引っ掛けられてケーブルが断線とか、それもですね結局数分で復旧はできないんですね、数時間、まあ、長くてもやっぱり12時間以上ぐらいは復旧まで時間かかってしまうので、まあ、本当にシングルの契約のお客様だったら本当その間使えませんよと。で WDM もあの基本的に通信会社さんは最低限にルート、例えば東京から大阪までの回線だと、まあ、あの普通に東海道線あたりを走っていくルートもあれば、こう北陸を回ってこうぐるーっていくルートっていうのも大体ありますよと、まあ、キャリアさんによってはそれがこう三重化されてるというルートのキャリアさんももちろんありますし、あと多いとか四重化とかいったところのキャリアさんもありますと。ただやっぱりそこのインフラをどんだけせあの設備を投資、まあ、結局お金ですね、お金ですよね、はい、お金とマンパワーと、そうですね、でじゃあ自分たちで本当にその WDM 設備をやった時に、でそれが本当に一重化二重化、まあ、できて多分二重化、ね、三重化になってくるとだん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 厳しくなってきたりとか、あとはそのキャリアさんでもどこどこまでは一緒のケーブルの中に入ってますよ、そうですね、ルート的に全く同じところ走ってますよっていうのもありますし、あの本当の末端のお客様はなんかあのキャリアさんをキャリアさんって言いましたかね、契約先を2件こう分けて、ダイバーシティを取ってたつもりだったんだけども、でも実はその例えば ISP 事業者さんが同じ通信会社さん、では片方は直販、片方はその ISP さん経由とかっていうのもあったんですね。でもうだいぶ前ですね、6、7、8年ぐらいですかね、ぐらいの時に、まあ、あるちょっと東海地方のお客様の時に、道路引っ掛けて、故障しましたと、数日間、ダンになったっていう、
のがありましたね。でその時によくよく見てたらエンドユーザーさん一緒だったっていう。そのエンドユーザーさんはキャリアダイバーシティで別々のやってたんですけども、両方とも同じキャリアから調達してたんで両方ともダンになりましたっていうのはありましたね。もうそれ教えてくれないですよね、ルートなかなか。ルートはそうですね、ルートは基本的にキャリアさんにとってはあの一応機密情報扱いになるので、なので自分たちで本当に WDM をルートも含めて全部意識して作りますよって、正直本当なかなか難しくて、でかといってまずルートの情報くださいって言っても出してくれないキャリアさんのほとんどですし、あとはその例えばどこどこのキャリアさんとあのイルートにしてほしいとかっていうのも、まあ、あの全部が全部できないってわけではないんですけども、それでもやっぱりなかなか厳しいというのはあります。また話尽きないんですけど、またWDM の話とかも、はい、お話しさせてください、ということで、はい、今回は以上になります。ありがとうございました。どうもありがとうございます。